ダブルゼータガンダムを超える火力を持ち、短期でコロニーを破壊できると言われる怪物 MS ゲーマルク。最後突っ込まなければもう数機は倒せてた。装甲とかボッコボコになってるし、射撃システムに不具合でも出てるのかも。サイコバリアやってる以上ぶち切れてるからな。あまり言及されないが強力なサイコミ MS だよな。マザーハンネルってなんで他で採用されてないの？採用したサイコミ戦艦。マザーファンネルが必要なほど遠くにファンネル飛ばす必要性がなかった。そもそもエルメスがすごかったのはそれができたからなのに。パイロットのニュータイプ能力が優れてて、超遠隔の相手の位置を正確に把握できるのが大前提なんじゃないかな。おまけにそれができたらラージシンすら頭痛がひどくて、やっぱ遠距離やめるわってなってたしな。理想っちゃ理想だけど無理ではあったみたいな。頭痛軽減を狙ってのマザーファンネルだけどね。ビームサーベルがおしゃれ。いる。短くて太い指でもつかめる思いやりにあふれた形状のビームサーベル好き。マニピュレーターが独特だったり、 MA に近い MS。ビーム兵器しか持ってないけど、アイフィールド持ち相手じゃ貫通されない。両手にちゃんとグレネードランチャーついてる。ガズエル、ガズアールもついてるしな。アイフィールド持ちなんて希少種、わざわざこいつが相手にせんでいいだろ。何かスタイリッシュにするのは違うそうじゃない。昭和の家電みたいなずんぐり感がいいのにな。26問のメガ粒子砲。サイコマーク2を大型 MS サイズにしてしまうという無茶なコンセプト好きよ。アクシズとんでも技術ハンドの目。ロボット魂のでかい。ふくらはぎの動力ノズルの形が同じ系譜だね。今回もさながら強化した乗り手のキャラがカタログスペックの想定外にヤバいんだと思う。マシウマー族にも言えるけど、ビームライフルの定義問題。膝のサーベルがライフル兼用だと思ったら指がそうだったのか。親指だけエネルギーキャップなのか。ダブルゼータ時代の特盛でかさかり万歳路線から CCA のこういうのでいいんだよ、こういうので路線への転向って流れ好き。多分元素短期でコロニー壊滅できる設定持ち MS。 ご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録、高評価お願いするのだ。